はじめまして、イワシです。ビビドラも第7話まで来たか。7話なのに中身は全然進んでません。これじゃエンドラ討伐も何話になるかわからんぞ。ということで、今回はいきなり本編からスタートです。バイオ発電機を作るんだっけ？そうです。早速作りましょう。まずは小麦を粉砕機にかけて。バイオ燃料？発電機もないのに先に燃料作ってどうする？燃料でもあるんですが、バイオ発電機自体の材料でもあるんですよ。そうなのか。ほら、この通り。はい、バイオ発電機の完成。燃料はさっき作ったやつなんだろうけど、発電効率はどんなもんだ？じゃあ、早速稼働させてみましょうか。あ、ちなみにですが、バイオ発電機のエネルギー搬出口は後ろ側だけです。今みたいに上に電線引いても繋がりません。確か火力発電機もそうだったな。さあ、燃料を入れて稼働開始です。発電効率は350J/チェック、風力発電より100ほど高いぐらいか。その辺の機械を動かす分には十分ですね。しばらくはこれ1台で賄ってもらおう。火力発電からの卒業を果たしたところで、どんどん工業を進めていきましょう。今回はついに、彼女、を作ります。どうした？急にリア充を目指し始めたのか？は？なわけねえだろ。ツッコミが厳しすぎー。はい、それじゃテンポよく行きます。3、2、1、5。はい、テンポよく完成しました。デジタルマイナーちゃんです。その見た目から、ホモー、と呼ばれてる機械だな。この子、BL が好きなだけじゃなく、チート級の性能を持ったすごい子なんです。簡単に言うと、指定した鉱石を掘ってくるんだよな。その通り、きっと掘ってきた鉱石で、あんなことやこんなことを想像しているのでしょう。鉱石を擬人化するのか。戦艦を擬人化する時代ですし、鉱石擬人化もありえなくはないでしょう。そうだけどさ。それでは、この子の使い方を説明しましょう。スタートは採掘開始、ストップは採掘一時停止です。コンフィグでは、掘る鉱石や採掘範囲の指定ができます。詳しくは後ほど、R はリセット、採掘の完全停止です。採掘条件を変えたい時には、ストップではなくリセットを押して完全停止させないといけません。A はオートエジェクト。採掘したものを自動搬出するかどうかの設定です。これをオンにすると、メカニズムパイプに鉱石を自動搬出してくれます。しかし、6話でやったように、パイプ側で搬出するよう設定すれば、オートエジェクトをオンにしなくても搬出してくれます。BC の木パイプでも搬出はできるので、指摘にはほぼいらない機能です。S はシルクタッチ。消費電力は上がりますが、シルクタッチ付きで採掘してくれます。P は後ほど説明します。次は、コンフィグについて説明しましょう。
ここは採掘範囲を指定するところです。ホモーちゃんを中心として、正方形状に掘るみたいです。設定ガレーだと中心の1ブロックだけを掘り、1増えるごとに上下左右1ブロックずつ採掘範囲が広がります。最大設定は32。この時一辺は65ブロックになります。本当に正しいんだろうな。ちゃんと英語域見ましたもん。間違ってないもん。わかったわかった。ミニマム、マックスは採掘する高度の指定です。高いところの鉱石だけ、低いところだけを採掘したいという時に使いましょう。ここのニューフィルターというところで、掘る鉱石の指定をします。ここのテキストボックスに、掘る鉱石の名前を入力します。部分一致検索なので、例えばゴルドと入力すれば金鉱石を掘れます。鉱石名を入力して、チェックを押すと、左上に指定する鉱石の絵が出てきます。びっくりマークでは、掘った鉱石の後に別のブロックを埋めるかの設定ができます。地下が穴だらけにならずに済むのか。いい機能だな。右上のボックスに手を置き換えるブロックを指定できます。大体説明は以上です。では、金鉱石を指定したので、採掘を開始しましょう。金鉱石が取れて、代わりに丸石が減ったな。今回は丸石と置き換える設定にしています。採掘範囲は最大です。で、この P ってのは、これはオートプルという機能でして、これをオンにすると、チェスト類を上に置いた時そこから丸石を引っ張ってきてくれるようです。丸石の補充がネックにならなくていいのか。ほんと便利な機械です。これでもうブランチマイニングの必要はなくなったな。地下に潜らなくていい、というのは本当にありがたいです。特にお前にとってはな。エネルギーも足りてそうですし、そのまま掘り進めてもらいましょう。さて、マリサさん。なんだよ。現在、1個の鉱石からインゴットはいくつできる ?2 個だが。2倍。もったいなくないですか?いや知らんがな。メカニズムを扱う者にとっては、2倍ですらもったいなく感じるのですよ。そうなのか。ということで、鉱石3倍からインを作ります。確かに、2倍と3倍じゃ全然違うな。必要な機械を作ってしまいましょう。濃縮チャンバーともろもろで、生成チャンバーです。こちらはすでに1回作りましたね。粉砕機です。必要なのはこの2つです。3倍かラインを作りながら、手順について説明しましょう。まずは生成チャンバーを電解分離機に隣接させたが、電解分離データ酸素を生成チャンバーに送ります。この生成チャンバーに鉱石を入れると、鉱石の塊が3つできます。鉱石の塊は、粉砕機に送られ、処理されます。粉砕機で処理された塊は、汚れた粉、へと変化します。汚れた粉は、次に濃縮チャンバーへと運ばれ、処理されて鉱石の粉になります。あとはこれを精錬すれば、インゴットになります。確かに、1個の鉱石から3個のインゴットになったな。全体がこんな感じです。この後で、チェストとかホッパーとか付け加えました。まあ、そんなに大変な作業でもコストでもなかったな。3倍までは、楽なんですけどね。ということは、4倍以降はもっと大変なのか。段違いです。まあ、まだ先の話かな。そうですね。まずはコレクターマーク1を解禁してからです。ねえねえ。どうした、ヨウム。私ももっと出番欲しいよ。そうか、やっぱり米読み担当だけじゃ不満。本編にも出して欲しい。そんなこと言われても、3人で実況するのは難しいからな。そうだ、いい案を思いついた。なになに?3人のうち2人がローテーションで実況すればいいんじゃないか?私もちょうど休みが欲しかったし。賛成、それだと毎回違った雰囲気の動画が作れるしね。わーい、レギュラーメンバーだ。ということで、次回からは私たち3人のうち、2人ずつローテーションで実況します。2人の担当も入れ替わりにするから、全部で6パターンの組み合わせで回していくことになるな。次回は誰がやります？ 2 人でやってていいぞ。私休みたいし。じゃじゃ?私がプレイヤー代理、ヨウムが相方担当で行こう。はい。それじゃ、今回はここまでにしておきます。また次回もよろしくお願いします。